皆さんこんにちは。まず自己紹介からしますと、人弁のつく中に山里の里で、猛暑がとどまると書きまして中里たけるです。皆さん今日はお暑い中ようこそお越しくださいました。それですね、私は公共 NGS データの検索と登録っていうお話をしまして、私もさっき箕輪の方が言ってたんですけど、先週関西医大でアジャックス講習会っていう、呼ばれて講習をしたりするんですけど、私も先週喋ってきたんですが、いつもそういう講習会の時はですね、ツイートしていいですよっていうふうに言ってます。で、講習会のタグはいつもアジャックスっていうのを使ってまして、この講習会はちょっとどうなのか私はよく知らないんですけど、勝手にですね、いつもアジャックスなのでアジャックスでつぶやいている方がおりまして、こっちかな、よいしょ、このカエルのアイコンが私ですね。で、例えばですね、午前中に門田さんが喋ってて、マルチファスタをシングルファスタにしてヘッドとテイルで、駆使してやられてましたけど、例えば行数でですね、スプリットっていう、どこがいいかな、この辺かな、あ、この上か、スプリットっていうコマンドがあるので、スプリットを使うと実は2行ずつファイルの分割できますよみたいなのがこう裏情報が書いてあったりとかですね、あとはですね、クーラーの機器がやばいと、とかいうのも、僕らが後ろで見張っていて、あ、なんか今寒いんだなと思ってクーラーとか止めたりしますので、ご活用ください。ちなみに私のアカウントはこのチョークですっていうこのカエルのアイコンになっております。はい、時間ないのにいつもイントロは長いんですが、本業はですね、今日ちょっと喋りますけど、この DBCLSSRA っていう、公共 NGS データの検索サイトを作るっていうのが、本業で今やってまして、で、まあ、僕らの私 DBCLS 統合ライフサイエンス統合データセンターっていうところから来たんですけど、そこのミッションがですね、ツールとかデータのリサイクル活動を、やってるという感じで、最近はずっとコンピューター仕事をやってるわけですが、ここ10年ぐらい DBCS におりますけれども、その前のこの学生時代はですね、こういうことやってて、うなぎっていうのを使って、血圧調節機構とか、イオン濃度調節とか水分調節の、タンパク質の遺伝子のクローニングをやってました。なんでうなぎかっていうと、うなぎって鮭とかマスと同じで単生族化して両方いける魚でして、普通なんかマウスにしょっぱいものを食わせて高血圧にわざとさせてやったりするんですけど、そうするとですね、人もそうだと思うんですけど、しょっぱい飯食わすとマウスが嫌がって食べないんですね。なのでもうちょっと K がドラスティックに変わる うなぎを使っているというか、鮭とかマスは飼育が大変なので、あと低温室で飼わなきゃいけないみたいなので、うなぎを使ってました。ちなみに今うなぎが絶滅危惧種でして、昔はうなぎ屋で1匹1,000円で買えたんですけど、今は3倍ぐらいになってますので、うなぎが買えないので、私の出た部屋ではフグの中でも淡水海水療法を受けるメフグっていうのがいるらしくて、そのフグを使っているそうで、私このイーサルトって勝手に名前つけたんですけど、この遺伝子を取ってきたら、膵臓とか腸にあったよとか、淡水から海水に移すと6時間後1日2日7日ですけど、最初はなかったのがメッセンジャーが増えましたよみたいな、こういうのをやって、これ海水の中のモデルですけど、水がこう流れてくると、私が取ったのがですね、この重炭酸イオンと HCO3- を腸の中に出すとっていう、なんかこういうイオントランスポーターをやってたんですけど、海水ってカルシウムとかマグネシウム多いので、こういうのとくっついて沈殿するから、沈殿すると浸透圧が下がって水っぽくなるので水が吸収しやすくなりますねっていうのをですね、M2 の2月ぐらいにモデルを作って、あとはよろしくと後輩に丸投げして、卒業したっていう悪い先輩だったんですけど、私の孫弟子がこれを論文にしてくれて個人的にはハッピーです。なんか自己紹介だんだん長くなってきたんですけど、こういうのをやってまして、何が言いたいかというとですね、昔私も実験してた人が
しばらく経つとこうやって NGS のなんかコンピューターの使い方をレクチャーするぐらいになっちゃうので、まあ、皆さん割と門田さんがスパルタだからそれについてくれてると思うので、だいぶ素養はあると思いますので、あなたにもできますっていうのをまあ言うためにいつもこのスライドを入れております。で、ここまでが自己紹介で、続きまして注意事項なんですけれども、本日私がいただいたリストによりますと参加者数が58名だそうで、これからあのいろいろウェブでこういうふうにやりますっていうのをお示しします。で、皆さんもまあぜひやってみてはいただきたいのですが、58人でアクセスするとどうなるかっていうとおそらく攻撃です。で、例えば NCBI とか EBI とかのサイトに見てくださいねっていうだけですけど、まあ、例えば NCBI とか EBI からするとですね、あの攻撃されたと思うので、まずどうするかっていうと悪禁にします。アクセス禁止にします。で、ここのネットの上では東大なので、下手をすると東大で全部止まります。 NCBI が全部ストップっていうことになるので、下手をするとですよ、あのいい場合はですね、まあ、例えば Google とかでパッと検索すると、あなたは人間ですかっていう質問が出て、その、まあ、なんかふにゃふにゃっとした画像で数字とかが出るので、それを打ち込むとまあ復帰したりするわけですけど、まあ、要するに何が言いたいかというと、みんなでパッとやるとですね、攻撃なので、こう隣の人が終わったなと思ったらピッとやるとか、今度これやりそうだなと思ったら先走って検索するとか、なるべくこう難しいと思うんですけど、タイミングを外してですね、ちょっとアクセスをしていただけたらなというふうに思います。で、あと本題なんですけど今日は NGS のデータベースの話でした。で、まあ、私が学生の頃はですね、データベースというとちょっとこと下見にくいと思うんですけど、まずパブメドですね、文献検索するやつ、あとブラストっていう遺伝子の類似配列をまあ検索するサービスと、まあ、大体この2つがですね、あの定番というか、それをまあ何だろう、コンピューターとしてはその2つをまず覚えましょうということを言われていたというか、逆にこのパブメドとブラストぐらいしかやらなかったんですけど、もうちょっと分かりやすく言うと、まあ、例えば私もクローニングしてたので塩基配列をこうクローニングすると、それはまあ NCBI のジェンバンクとか、エンブルとか DDBJ のところにまあ登録をするわけですね。で、論文書くとそれがまあメドラインっていうところに入るわけですけど、おのおので入ったデータに対して検索するところがあって、まあ、例えば遺伝子に対してはブラストで、世の中にどんな塩基配列があって自分の配列と似てるか似てないかっていうのを検索できると。で、あとは文献もなんかキーワードを入れるとここを検索して、ないかなっていうパブメドだったりとか、でこれはアブストしかないので、フルテキストを見る PMC っていうサービスがありますよっていうことなんです。で、同じように、今まあ NGS でいろいろデータを出すわけですけど、それに対して公共データベースって呼ばれる、まあ、みんなが使っていいデータベースがあります。それを SRA って言います。この後ちょっと出ますけど、でこれに対して検索する部分がまあくっついてるというような仕組みになってます。で、公共 NGS のデータベースは SRA シーケンスリードアーカイブって言います。昔は今日はちょっとシーケンサーの原理を喋らないので今喋りますけど、私が学生の頃ってのはゲル板で70センチのスラブゲルでこう2000ボルトぐらい電気を流して読んでたんです。でそれはだいたい750ベースぐらい読めたんですね。で、その後ゲノムプロジェクトがあって、まあ、いろいろマウスとか人とか読んでたわけですけど、それはキャピラリってガラス管でチューって吸ってそれにレーザー当てて500ベースぐらい読んでたんです。で、この NGS っていうのはもっと短い、まあ昔だったら36かな、36、38ベースぐらいのがものすごいたくさん並列で読めるっていう機械なので、今までに対して短いですよって言ってショートリードアーカイブって言ってたんですけど、今あの200とか400とかパックバイオに関しては8000とかいくので全然ショートじゃなくなったので、このショートのところをシーケンスに変えてシーケンスリードアーカイブで SRA っていうふうに言っています。実際にどこがやってるかなんですけれども、生命科学系のデータベースというか、まあ、NCBI ですね。で、実は NCBI だけではなくて、ヨーロッパにエンブル、EBI ですね、EBI っていう、まあ、機関、まあ、がありまして、日本だとさっきから出てますけど、国立遺伝学研究所っていう、
僕らの兄貴分みたいな、組織に DDBJ っていう組織があって、でここがまあ集めています。で NCBI と EBI と DDBJ っていうのは3局がコラボレーションしましょうっていう取り決めがなされているので、例えば NCBI で登録された NGS のデータも日本の DDBJ のサイトから検索ができますよっていう仕組みになっています。でじゃあ僕らはこの DBCS にいるんですけど、その関係性は何だろうということなんですが、さっきちょっと話出たんですけど、遺伝研と僕らっていうのは兄弟、同じ情報システム研究機構ロイスっていうところの下に属している組織でして、でこの DDBJ っていうのはもともとずっともう30年かな、あの塩基配列から始まって、まあ、今は NGS データですけど、いろんなデータを集めてるっていう機関なんですね。でここはすごい集めてるのに特化したっていうか、機関でして、で僕らの組織ができたっていうのはいろいろ集めたんだけど使い勝手が悪いよねって言って10年前に始まった組織なので、使ってもらうっていうのが、まあ、あのミッションなわけです。なので DDBJ で集めた塩基配列、NGS かこの場合 NGS データを、僕らの方でなんとかこう使いやすくしようっていうコラボレーションで、まあ、動いているということになっております。それで、これがですね、今塩基配列がどのくらい集まってるのかっていうグラフが、まあ、載ってるんですけど、これがいつだったかな、これちょっと古いやつなので最新のやつをお示ししますと、こんな感じでして、まああのグラフの形は変わんないんですが、ちょっと切れちゃってるな、ここにどのくらい集まってるのかって書いてあるんですね。で、まあ、グラフがあって、それはあのお手元の資料に似たようなグラフがあるんですけど、注目してほしいのはこの左側で、これ実は対数軸でして、なだらかな曲線に見えますが、実は、10倍100倍っていうふうになっております。で、ここで検索できるのがここにこうありまして、下のですね、オープンアクセスベーシーズっていうのが普通の、これからしゃべる SRA とかに入っているいわゆるオープンアクセスのデータの塩基数で、5の後ろに落算桁がありますが、5372兆塩基分入っております。で、さっきミノアの方でですね、人のデータが何とかっていう話があったと思うんですけど、オープンアクセスに対してコントロールドアクセスっていって、ちゃんとそのなんか、まあ、簡単に言うと人のデータですよね、個人データみたいなのが入っていて 誰しもが見れるわけではないっていうのがありまして、それと合わすと、1桁上がりまして、1京3078兆円基分が入ってます。1京の京っていうのはあの京都の京とかですね、東京の京で1京です。1京で聞いたってなんかどのくらいの桁なのかにわかには分からないと思いますけど、コンピューターっぽく言うと下で 5.3 ペタバイトかな、キロメガギガテラの上のペタです。上だと13ペタ塩基分、まあ、入っているというような、状況になっております。はい。で人のデータはまた別にその JGA っていうのがありますけど、それはちょっと最後の方にお話をします。でじゃあ、検索をしてみようっていうのが、お話でして、ちなみになんでその検索が入るかみたいな、というかどこで検索が入るかっていうフローがですね、これお手元の資料だともうちょっと後ろの方にこの図があるかもしれませんが、まあ、データベースをサーチしたりとかダウンロードしましたとか、あとそのこれちょっとなんか字が切れてるな、自分のデータとかがあって、例えばそれと比較とかして、クオリティチェックをして、でその後デノボでつないだりとかマッピングして、ゲノムに貼ったり、スニップ解析したりみたいなところの、まあ、一番最初のこの辺りに、検索が入っておりまして、でさっきお話ししたように NCBI と EBI と DDBJ と3つでやっているので、おのおので検索のサイトがあります。で、一応あのどんな感じかっていうキャプチャーだけはここにしてありますけど、せっかくなので今ここでやってみますが、例えばですね、
普通に Google で NCBI の SRA ってやるとこう出たりするわけですね。マウスが落ちて、ここピッとやるとまあこんな感じの画面が出て、まあなんか例えばチャンサーみたいな感じでなんかキーワードを入れるなり ID を入れるなりするとこうずらずらっと出るみたいな感じになってるわけですが、今これ NCBI でやった時にどんな結果が出てるかっていうのをまあお示しした図なんですけど、いきなりなんか同じタイトルのが3つあったりとかして、ここでなんか微妙にデータのサイズが違うけどこいつら一体何が違うんだろうとか思うわけですよ。でまあなんかとりあえず見てみるかいなと思ってこうポチッとしたりすると、まあちなみにこんな感じの画面になりまして、どうやらユミナのハイセックに線を使ったんだなっていうのは分かるんだけど、あとデータサイズがこんなもんかみたいな感じのは分かるわけですが、ちょっと小細工をしまして一個リンクをたどりますと、これなんかほとんど何も書いてないな。本当だったらまあタイトルがあって実際どんな実験をしましたっていうか、このプロジェクトはこういうことをやってますよってもっとつらつら書いてあったりするんですけど、まあとりあえず NCBI はこう直感的でないっていうことが今ここで言いたいわけです。で続きまして EBI なんですけど、やっぱり EBI の SRA っていうふうにやりますと何やら一番目に出まして、こんな感じで出るわけですが、セッションナンバーって書いてあるわ。こっちでいいのか。ここで例えばキャンサーとやるんですが、今ここで出ているのは塩基配列っていうその普通にクローニングした配列も出てきてしまうので、EBA でやるときはですね、このアドバンストサーチっていうのを一回押さないといけなくて、この中でどうしようかな。このスタディっていうのをやった上で、ちょっとごまかしますけど、検索するとですね、こんな感じで出まして、この上にさっきの解説が一発で、出るようになってます。でその下に、いろんな、まあなんかリンクっていうか、どんなデータセットがこの中に入ってるのかっていうのが一覧形式で、表で出まして、まあ、例えばイルミナの GA2 でやったなとか、データがここからダウンロードできるなみたいな、表が出るようになってます。EBI はですね、ちょっと検索が最初やるとき難しいんですけど、非常に細かい、なんていうかな、条件っていうのかな、例えばシングルエンドなのかペアエンドなのかとか、シーケンサーが何なのかみたいなのが、選択をして検索できるようになって、あと結果から、どのファイルを落としたらいいのかとか、実験のその中のシリーズがどういうのが入ってるのかっていうのが割と一覧で見やすいっていうような状況になってます。で続きまして DDBJ の方がどれかどうかというと、 DDBJ とやりまして SRA とやるとやっぱりこう出まして、でここに検索というボタンがあるから、まあ検索しますと、で例えばキャンサーとやってこうつらつらと出るんですけれども、ここで何も考えずにですね、まずスタディっていうのをポチッとフィルターをしまして、でその後、ここにこのところに生物種がつらつら書いてあるので、まあ例えばもう人だと決め打ちするんであれば人ってやると、一
等の、キャンサーの、まあ、データがこうつらつらと出るようになってまして、でどれか1個ポチッとしますと、今みんなでやってるので攻撃してるような気がしないでもないですが、お、来た来た、実験の内容が何とかみたいなのがこうつらつらと出てまして、で、ちょっと今見にくいんですけど、マウスはどこに行ったかしら、今拡大しているので見にくいんですけど、見にくいのところにこんな感じで、さっき EBI だと下の表に表があって、どんなシーケンサーで何とかっていうのがあったと思うんですけど、これは今個別のリンクになっていて、まあ、たどらないとどんなシーケンサーを使ったかみたいなのは分からないんですが、一応まあ一覧表っぽくなってます。であとデータを落としたいときはここに FASTQ っていうリンクがあるので、そこをポチッとするなり、まあ、ダブルゲット何とかってやるなりすると、この FASTQ が落ちてくるっていうような仕組みになっています。あとは何より DDBJ は三島にあるので、静岡県三島市なのでネットワーク的に早いはずです。で今NCBI と EBI と DDBJ と各々でサイトの感じっていうのをお示ししたわけですけど、まあ私の一押しは DDBJ で、検索は割としやすいので、まあ、DDBJ を、まあ、使うといいと思いますっていう話をしてます。で、あと、検索条件をもうちょっとなんか細かくやりたいというときは EBI で検索して、アクセッション番号っていうその各データに対する番号ですね。番号だけ拾って、それを DDBJ に投げて、DDBJ からデータを落とすみたいな、やり方が、まあ、割とおすすめかなというふうに、思っているところです。で、すみません、はいはい、今そこでもファストQがリンク貼られてないような感じなんですけど、うん、はいはいはい、昔聞いたら割とファストQ作るのに時間かかってるから、はいはい、っていう話だったので、今でもやっぱりもう厳しいんですか？厳しいところありますっていうのは、さっき言ったように NCBI と EBI と DDBJ でやってますよと。で NCBI はここにSRA って書いてあるんですけど、 SRA 形式っていうメタデータってそのこの後出ますけど、実験情報プラスそのファストQファイルを集めて圧縮してたっていう形式で配ってるんですね。で DDBJ でファストQを配布するときは一回それをほどいて、でファストQファイルを作ってるんですけど、その時に、まあ、NCBI のツールが NCBI ツールキットっていうツールを使うわけですが、うまくいかない時があると。そうするとここがなかなかできなかったりとか、あとまあマシンリソースを食うので、交換した直後はこの SRA のところは生きてるんだけど、ファストQが生きてないっていうことがあります。なんかファストQとか SRA を両方提供するのをやめるかもみたいな噂を聞いた記憶がなんとなくあるんですけど、今のところ大丈夫？DDBJ に関して言うと、ファスト Q もこれからもやっていこうとはしています。ただ、登録するときに、もうファスト Q でなくて、マッピングした SAM とか BAM とかを打ち付けるっていうのがあるので、そこからまたファスト Q 作るんだったかな。ちょっと記憶曖昧ですけど。BAM にするっていうのは確かに、なんか中村先生おっしゃってましたね。はいはい。基本的には、まあ、ファスト Q、SRA に一本化するってことは今聞いてないです。DDBJ では。あとファストQ作るときにイルミナ のオプションで、はいはい、クオリティスコアのオプションで、はいはいはい、多分ちょっといろいろ作り続けてると思うんですけども、はいはい、バックバイオのやつだとファストQにすると大変なことになっちゃう、あ、はいはいはい、なっちゃってるんですよ、はいはいはい、そのあたりについてはなんかどんな感じですか？ね、実際に配ってるデータの方を見たことはちょっとごめんなさいないんですけど、登録リード数がものすごい少なくなっちゃう。そうですね。ありえないぐらいの少なさになっちゃうんですけど。なんかそのバックバイオの形式でも登録は打ち付けてるはずなんですね。なんだっけ H なんとか5だっけっていうので受け付けているはずなので、それをファストQとかに直す時に何かすごい落ちるっていうのは確かに聞いた覚えありますよね。バックバイオのやつは生データのやつが提供されているのがちょっと
だんだんマニアックな話になってるんですけど、はいはい、SRA とかファスト Q 形式しかないわけなんで、はいはいはい、あのバックバイオの生データとかダウンロードできないじゃないですか今これはですね、はいはい、でその一方で SRA もデカすぎるし、はいはい、ファスト Q するとリード数がすごく増えて乗り物なんじゃないですかっていうのがエンドユーザーとしてあると思うんですけども、このサイトが作られた時っていうのがパックバイオが まだそんなになかったかなんかで、要するにまあ対応してないんですよ今のシステムで。対応する予定はありますか？あ、それはあります。どれくらいじゃないですか？どれくらいか、まどうなってるんだろうな。いや、噂話していいですけど、ですね、この後あの僕らのやってる DBCS SRA ってやってるんですけど20じゃないですか日本で DDBJ とうちでやってるので20だから、あとそのデータ構造も NCBI とかが勝手に仕様を作ったりとかしてですね、あの作った当時とだいぶ変わってしまったので、そういう統合はしようとしてて、実験情報に関してはプロトタイプは今年中にはできるんですけど、そういうデータがどうなってるかどうかっていうのはちょっと DDBJ に聞かなきゃ分かんないので、聞いておきます。いいですか？はい、で、続きいきますと、僕らは検索エンジン作るのが仕事ですと言ったので、僕らもその DBCS SRA っていうサイトを作ってます。で、同じように DBCLS の SRA ってやると、こんな感じの、まあ、あの皆さんお手元にハンドアウトがあると思うのですが、ちょっとインターフェースが違うのは、お手元にっていうのはこの新しいバージョンのこっちの画面をお示ししているからでございまして、もう時間もないので検索しているとちょっとあれなので、自分のサービスなのであまり喋らないのもなんなんですけど、ですね、検索しますと例えばこういう感じで、同じようにリストが出まして、で詳細も詳細もいろいろ実験情報が何とかとか、どんな手法で、検索されてるかみたいなのが、詳細も読めるような仕組みになってます。それでですね、はい、ちょっと飛ばしてこっちから行くと、検索って意外と実は大変でして、なんでかっていうと NGS って機械の名前なので、まあ、名前とか機械なので目的がいろいろあるんですよ。例えばゲノム読みたい時も NGS だし、あの発現解析したい時もそうだし、エピゲノムとかメタゲノムとかやりたい時も NGS を使うんですよ。だから例えば微生物のメタゲノムみたいなのが検索しているのに人のスニップはあまり関係ないわけですよ。そういうのが入ってくるとノイズだから本当は覗きたいわけですね。で、あといろんな生物種もこれすぐ実験できるようになっちゃったんで、人とかマウスとかメタゲノムとか微生物とかも生物種も多種多様で、それも一応絞らなきゃいけないみたいなところがあります。で、あとはですね、データベースの構造、まあ、これはあのこの後登録の話も時間がないのが行くんですが、ここはちょっと難しいところがあって、逆に言うとここをちょっと理解すると検索が割と見えてくるっていうところがあります。で、検索データ構造がこういうふうになってまして、簡単に言うとですね、スタディっていうのとエクスペリメントとサンプルとラントアナリシス とサブミッションっていう6つのなんか実験情報が6つのカテゴリーに実験情報が、各々で記載されていると。例えば、1000人ゲノム決めますプロジェクトっていうのを1個立ち上がったとすると、1000人読むぞプロジェクトっていうのがスタディに書かれて、私どもはこんな目的で、実験をすることになりましてみたいなプロジェクトの解説がここに書かれるわけですね。で、もし論文とか出るとこのスタディっていうところに論文がぶら下がるわけです。で、1000人ゲノム決めますとかだと、まあ簡単に言うと1000人分 NGS かけるだけなので、そのどんな実験したか、どんなシーケンサーでやったかっていうのはここの、
エクスペリメントに書かれて、どんなライバリー使ってサンプル調整したかとか、どんなシーケンサー使ったかみたいな、このエクスペリメントに書かれます。で、1000人決めるときは1000人分のそのサンプル情報があるので、そういうのはサンプルっていうところに書かれて、まあ1000人決めますだったら全部人なんですけど、まあものによっては例えば人の肝臓だったりとか、いろんな昆虫だったりとか、いろんな微生物だったりみたいな、そういう情報がここにこう書かれて、で、ここにファストQみたいなのくっついて、でこれを1個束ねる、サブミッションの ID がつくというふうになってます。で、今日の講習会でもそうなんですけど、例えば DRA なんちゃらとか、ERX なんちゃらみたいな、ID がついてると思うんですけど、それはここに起因してまして、例えば DRA とかだとサブミッションの ID だなとか、DRP だとまあプロジェクトとか、スタディの ID だなっていうのが、実はその ID を見ると分かるようになってます。で、今日多分出てくるのは DRR とか ERR とか SRR なんですけど、それはここの LAN っていうところに、まあ、起因していて、まあ、要するにそのファストQ 一個一個に対してどんな LAN、ファストQに対して各々振った ID という意味で LAN のところに、振られた ID をまあ使っているというような感じになってます。はいはい、すごい大量のこのファストQデータが、はいはい、一つのスタディというか、はい、ある場合に、はい、それをまとめてこうダウンロードすることっていうのは可能ですか？すいません、中野さん、質問を簡単にまとめておきます。はいはい。ですね、さっきみたいにですね、今これ例えば一つのプロジェクトスタディですねのファイルがありまして、それに対してこれだと 1,2,3,4,5,6、10何個ぐらいエクスペリメントがあって、10何個ぐらいファストQファイルがあるわけですよ。でそれを一度に落としたいということなんですが、簡単な場合と難しい場合があります。で簡単な場合っていうのは、ですね、これちょっと参考の図なんですけど、1個、まあこれサブミッションですね、1個サブミッションに対してその中身にスタディとかエクスペリメントとか何が入ってるのかっていう、ちょっとこれ古いあれなんですけど、例えばですね、こういうスタディとかエクスペリメントが全部入ってたりすると、あとその実験がそれで完結していると、完結しているとっていうのは、なんでこうバラバラになっているかというと、ですね、例えば複数チームで組んでたら、例えば日本チーム分の登録、アメリカチーム分の登録とかってするわけですよ。でそういう時にプロジェクトは1個なんだけど、その登録がいくつかあって、そうするとバラバラになっちゃう時ってあるんですね。だから同じサブミッションとかだと FTP ファイルで、さっきのここを見ると、だからポインターでこう当てると下にリンクが出ると思うんですけど、 FTP サイトがまああると、でその FTP サイトの頭の部分が一緒だと、でここの数が一緒だったらば、あ、なんかここに全部あるなと思って、その FTP サイトに行って、ダブルゲットだか CURL だかで、そこのリンクを全部たどって落とせよってやると、これが落とせます。ただ複数のそういうサブミッションにファストキーが分かれてると、いちいちこう辿んなきゃいけなくて、そこはちょっと大変だったりしますが、そこはちょっと改良をしようとしてて、一応僕らの方でこういう詳細表示を、作ってるわけですけど、そこからですね、例えばこのファイルのリストを全部 CURL でこのファイル指定すると全部落とせるよみたいなファイルを作って提供したいなというふうに思っています。ただ今はちょっと難しい土地があるっていうのは、ご理解ください。だん、はいはい、はい、はい、あ、すいません、もうちょっと大きな声でというか、なんか多分入ってないかもしれないスイッチが。あ、聞こえます。はい、大丈夫です。はい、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 
はい、落としてくるデータをあらかじめクオリティとかで足切りをしたいというふうなまとめなのかと思いますが、ですね、ご指摘の例えばリード帳みたいなやつができるかどうかは、もしできるとすると EBI のサイトでそういうところに欄があればできるかもしれませんが、ちょっと今確信はないです。 ただ、今ここで私 DBCSSR の宣伝をしましたが、なんでわざわざここでやってるかっていうと、いくつか頑張ってるところがあるので、そこをお示ししてるんですけど、あ、そうか、どこ行ったかな、時間がだいぶ押してますが、ちょっとぐらいな、いいですか、すいません、これだ。落としてきたら大体まあクオリティチェックをかけて、その後まあデノボでつないでにマッピングをしたりするわけで、まあいずれにしても自分でやってもですね、クオリティチェックをかけないといけないんですよ。でこれはまあファスト QC というツールがありまして、まあ、どうせここは通る道なので、じゃあもうあらかじめやっとこうかっていうんで、これだ、僕らのサイトの中でファスト QC かけた結果をこう閲覧できるようになるべくしようとしてます。なので、例えばこのよくこのクオリティで どのくらいでへたれるかとかありますよね。そういうやつはもうあらかじめ見て、これはちょっとダメだなとかいうのは、落とす前にチェックできるようにはしようとしてます。でプラス、ですね、これはまあちょっと間接的なんですけど、論文、その NGS のデータに対してどんな論文がくっついてるのかっていうようなリストも作ってまして、それはどういう目的かというと、そのデータが論文出るぐらい一応クオリティがあるなっていう間接的な証拠になるからっていうのもあって、こういうのを作ってます。で、実際にまあ例えばなんていうかな、 BMC ジェノミクスにこんな論文が出てて、その中では、SRA なんとかっていうこの論文について、このデータについて、述べてますよと。でここをポチッとすると実際のデータに飛べるような仕組みは作っています。という感じでした。で、はい、まあなんかいろいろもう喋っちゃったところあるんですが、なかなかその検索って難しいんですけど、SRA とか NGS の検索ってなんか夜飲み屋に行ってワイン飲みたいみたいな話と同じわけですよ。そのワイン飲みたいけどどれにするってなんかいろいろボトル並べられるんだけど、一体どれがいいんだろうと思うわけですが、その中で、まあ、例えばどんな名前で、産地がどこでどんなブドウを使ってていついつできたみたいな、こういうワインに対して情報がついてるわけですね。でこういう情報をまあ聞いて、じゃあこれにしようかなって選んでるわけです。で、あとはそのさっきファスト QC でって言いましたけど、赤で重くないやつみたいな感じで中身のクオリティに対して、まあ、仕切りをして、まあ、ワインを選んだりすると、まあ、同じ感じで、NGS に関しても、どんなシーケンサーを使ってとか、どんな生物種でとか何を目的にっていうような感じで、まあ、絞り込みを すればいいという感じです。で、僕らのその DBCSSRA は目的とかシーケンサーで絞り込みができるようになっていて、ちょっと、まあ、お手元のそれを見ていただければいいんですけど、ずっとそれでタイプ分けとかしてるので、こういう統計情報も出してまして、今これトータルが、今8万ぐらいだったかな。でこれまあトータルですけど、一番多いのがホールゲノムで、これがまあアザーですけど、
その次がトランスクリプトームでメタゲでみたいなこういうデータの伸びも見れるようになってまして、であとシーケンサー別でいうと、もう今イルミナハイセックの2000が、ちょっとこれ勘定の仕方がちょっと若干ずるいところあるんですけど、むちゃくちゃ使われてて、昔はイルミナの GA2 がダントツだったんですけど、最近だとマイセックが抜かしたみたいな、状況になっています。あと喋らなきゃいけないのは登録の話なんですが、皆さんがですね NGS 使ってまあデータ出しましたと、でそれで論文を書いたりすると思うんですけど、雑誌によってはというか、例えばネイチャーとかだともう投稿規定に、取ったデータはちゃんと公共データベースに登録して番号をもらいなさいっていうふうに言われます。で番号をもらいなさいっていうのはさっきちょっと説明しましたけど、例えば DRA005094 みたいなこういう番号をもらいなさいっていうことです。でこれを取らないと雑誌に載っけてあげませんっていうふうにもう投稿規定に書いてます。でじゃあ登録はどうするかなんですけど、日本では DDBJ が受け付けているので、DDBJ のサイトに行くと登録の仕方みたいなのがこうやって書いてあります。で基本的にはさっき言ったように、そのスタディとかエクスペリメントとかに各々例えばシーケンサーとか、プロジェクトのタイトルとかサンプルの名前っていうのが書くのがあるので、そこをまあ埋めるだけというようになってます。で、フローに関してはここに書いてあるんですけど、まずはその NGS のデータをですね DDBJ に送らないといけません。で、なかなかメールとかで当然送りつけられないわけですよ。なので一回その DDBJ のスパコンにアカウントを作りまして、そこにデータ転送するというような仕組みになっています。 FTP でアップロードするような仕組みになっています。でまずアカウントを作って、アップロードしまして、その後サンプル情報をつどつど書いていくような仕組みになっています。で、例えば、これ私が実際にやったやつですけど、カイコで、適当に名前をカイコ123みたいにつけて、でボンブツモーライで解雇のデータですよとか、でこれ決まると、タキソノミー ID ってこの生物種に対する ID が分かりますから、この ID 書いたりとか、あとはこの場合だったらナショナルバイオリソースの NBRP の旧代からもらいましたよとか、あとは、何日目のサンプルですよとか、どこの臓器ですよみたいな書く欄があります。であとはこれちょっと見にくいですけど、どんなシーケンサーを使ったかみたいなのがこうウェブからも、アップするっていうような欄があって、で結局こういうところを埋めていくというような仕組みになってます。ちなみにこの図解というのは何かというと、NGS さっき言ったように発現解析も使えるので、発現解析だと昔から GEO っていうマイクロアレイのデータベースがあったんですね。でそうするとじゃあ NGS で発現のデータはどっちに入ってるのかっていう話になるわけですが、結論から言うと両方入るんですよ。で両方入ると両方見なきゃいけなくてめんどくさいじゃないですか。なのでさっき言ったプロジェクト情報っていうのはバイオプロジェクトっていうデータベースに存在されていて、同様にどんなサンプルを使ってシーケンスしたかみたいなバイオサンプルっていうサンプル情報だけ別のデータベースになっています。ただ、登録に関してはどんなプロジェクトでどんなシーケンサーを使ってどんなサンプルを使ったかっていうのは各スロットは同じなので、基本的にはここの図の情報を埋めるというような格好になっています。大体以上でして、あとは DBCLSSRA が疾患から検索できたりとかですね、生物種も今ここでちょっと見せてますけど、オリザサティバって稲で検索すると普通データベースってオリザサティバしか返ってこないんですけどってすごい当たり前の話をしてるんですけど、稲って検索するとインディカとかヤポニカとかあって、本当はそれも全部見なきゃいけないんですよ。でも僕らの使うとここにチェックを入れると両方見てくれますよとか、ポチッとするとオリザ族見られますよみたいなのも作ってるので、今これ DDBJ の、 本機の方となるべく合体しようとしているので、ぜひ使った感想ですね、僕らに言っていただくと今後さらにこう改良が進んで、良くなるように思います。以上です。ありがとうございました。はい、質問とかこれ検索系って、はい、私もないんですけど、どうぞ。
メタゲノムってどちらかというと森さんの方があれなのかもしれませんけども、メタゲノムのデータです、どこから取ったとかなんかいろいろありますよね。そのあたりがなんか相当多分検索がしづらいんじゃないかなっていうのが多分エンドユーザーの自分の感想なんじゃないかなと思うんですけども、これはあさってこの話を やっていただけます。だったらもう今日は質問したいんですけど、検索っていうのは別ですよね。あさっての講師ですけども、メタゲノム系に関しては現状メタゲノムとアンプリコンシーケンシーメタ 16S って2つが多くやられてますけども、両者を区別したい検索の場合は、まあ、少なくともまず NCBI とどこで検索するのすら無理ですね。あのユーザーさんがそもそも登録者側が区別していないのでメタデータですら区別できませんので、なので、まあ、例えば今の方が作ってマイクログ DB とかですと、それ全部自分たちで計算し直してこれが 16S でメタゲノムかっていうのを計算し直すさないと、ストラクツは判別できないです。で、メタゲノムと 16S を区別できなくてもいいから、それら全部取りたいっていう場合には、一応今、NCBI のタクソノミー ID っていうもので、メタゲノムっていうのがあるんですね。で、これは今必須になっているので、登録者、メタゲノムデータを登録する場合は必ずそれをつけないといけないので、メタゲノムのタクソノミー ID が付いているものを全部取るっていうことは、実はファイルデータを SRA とかで検索するんじゃなくて、NCBI タクソノミーから検索すれば、メタゲノムデータは全部取ることができます。例えばヒューマンメタゲノムデータは全部取りたいとかいうことはできます。その辺ちょっとデモはじゃあ、実習のように少しします。ちょっとだけ補足すると、今話した SRA っていうのはすごい一般的な検索なんですよ。で、それを作ると、例えば森さんみたいな、まあ、どこでもいいんですけど、そのちょっと気合いの入った人たちが、じゃあメタゲでデータを全部抜いてきて、やってみようとかいうことがすごい簡単になって、そういうのが出てきてるんですね。例えば、メタゲだったらさっきのマイクローブなんとかだし、そのちょっと前にあったチップアトラスっていうのはチップセックのだけ全部集めて自分でキュレーションしてみたいなことができるようになってます。で、今森さんが言われたメタゲノムの生物種でっていうのは、さっきのこの稲の話でここにメタゲノムって入れて下も全部やるってやると、一応メタゲノムのそのメタゲノムの下に例えばガットだったり、ソイルだったりいろいろあるんですけど、そういうのは一応ここで検索できるにはなってますという、まあ、お手伝いだけはここでしているという格好になってます。メタゲノムって昔のやつだとそういうそのなんか縛りがないことになりますよね。そういった場合はどんな感じになるんですか。昔は確かにそういう NCBI タクソノミー ID がそもそもメタゲノムに乗り振られてなかったので、まあ、例えば温泉に由来のメタゲノムでもヒューマンガットとかついていてっていうことがいっぱいあるって、今はもうそれが治ってないっていうことだったり、ただタクソノミー ID 自体が何だかバクテリアでついているメタゲノムとかもいっぱいあります。マイクローブ DB にはそれはマニュアルで全部アノテーションし直しているので、なので基本は NCBI とか、DBJ とかの部分、一時データベースだと少なくともそこはもうユーザーさんに従うのでどうしようもないというので、二次データベースとして、まあ、DBCS の SRA もそうですけども、マイクログリーもそうですけど、そういうこっちでさらにアノテーションし直すってことをしない限りはそこはどうしようもないということなので、メタゲノムに限って言えば DBCS、SRA じゃなくてマイクログリーを使わないといけないって、そういう理解になる。多分本気でやろうとするとそうですね、そっちの方が特化してるからやっぱりそのかゆいところに 手が届くと思います。マイクロ DB は生データもダウンロードできるんですか。生データ、配列データですね。配列データに関してはダウンロードはできないです。それはファストキューなので、それはもう DRA でリンクをしていて、そこからダウンロードするようにしています。あくまで系統組成と遺伝子機能組成データだけをダウンロードできる。間接的にはできるってことですよね。その自分のところに置いてあるわけではなくて、本家のデータをポイントしていて、そこから落としてくださいっていう。ありがとうございました。よろしいですか。